納豆味噌汁ね、よもぎの薬味、それから味噌汁の具はね、タラの芽と、菜花のね、あと玉ねぎはね、ミガドン・キホーテで買ってきたんだけども、まあ要するによもぎはね、こういうふうにもうちぎってね、もうそのまんまね、切ってもいいんだけどね、包丁で。よもぎは生のまま、こうやって薬味としてね、葉ネギの代わりよね。で、味噌汁も同じように、葉ネギの代わりによもぎをね、ちぎってのせていると。これね、具として煮込んじゃうと結構癖が強いんでね、こうやってね、浮かべるような感じでね。で、まあ玉ねぎからね、いただきますね。全然こうやってね、美味しい。よもぎがね、生のまんまで全然、煮込むよりもね、僕はこの方が好き。煮込むとどうしてもね、汁にね、よもぎの、これタラの芽ね、タラの芽のちっちゃいやつ、これもね、あまり煮込まない。煮込んだらね、何でもかんでも汁にね、味が出ちゃうから。もう沸騰してきたら終わりって感じね。で、これが、ローズマリーね。ローズマリードライにしたやつ。これをこうやって咀嚼噛んでる間にね、ミルでこうやってね、やるとまた一味ね、香りが立ってね。で、なおかつこれが、なんだっけ、若返りのハーブだったっけ、みたいな感じでね、言われてるんでね、これもどんどんこうやってね、食べながら、足していくと。これタラの芽ね、タラの芽。菜花も入ってんだから、生どこに行ったんだか。タラの芽。わかった、菜花。菜花ももう生でいいんだけどね。結構具だくさんにね、玉ねぎをいっぱい入れて。結局菜花はよく分かんなかったな。葉っぱも入れたんだけどね。よもぎなんだか菜花なんだか。で、これは納豆はね、もうこのまんま、これからしと醤油はね入れて、その上にこう今よもぎのね、薬味としてねのせて、でかき回して食べると。納豆はね、この
よもぎの癖をね緩和するのよね。本当にそれに味噌もそう大豆だし、納豆も大豆だし、醤油も大豆だし、やっぱ大豆のこういうのはね山菜に本当合うね。山菜の癖を緩和するっていう感じがねする。うん、全然よもぎ臭さがないもんね。倍ぐらい入れてもいいかもしれない。このよもぎをね採取してる動画はね、庭の中で採取してる動画はね別にあるんでね、朝のルーチン森林浴っていうのでね、庭の中で撮ってそれをこうやってね今どうやって食べてるかっていうのをね紹介してると。まあ紹介というか記録だよね。記録しとけばね、あとあと何かっていう時にああそんなの撮ってたなと思うだけで、紹介っていうとなんかねいろいろと人に見てやってもらいたいっていう意味が生まれちゃうかもしれないけど、別にそういうわけじゃなくて自分はもうこれでも十分、もう本当に美味しいし、お金もかかってないし、本当美味しい。こうやってねローズマリーのミルをこうやって足せばね、それだけでもまたね、香り豊かになってね、なおかつね若返ると、本当に若返るのかな、まあ、そういう感じでね楽しめると、うん、全然ね、なんていうんだかな、味噌汁なんだけども味噌汁じゃないみたいな、うん、ローズマリー入れるだけでも全然違うと思うよね。どんどん大きくなるからね食べきれないよねローズマリー。うん、完食。まあこうやって基本的に納豆味噌汁を食べて、でその後にご飯を食べるとか、まあご飯の食べる場合は、ごま塩を振りかけて食べたりとか、あとお漬物とかね、佃煮とかそういうものを、でご飯を食べると。だから基本的に野菜ね、味噌汁の具、野菜を食べて、それから納豆、大豆製品、納豆を食べて、この順番ね、この順番を守って、そして最後に炭水化物、野菜、タンパク質、炭水化物、この順番をね必ず3食必ず守る、野菜、タンパク質、炭水化物、まあ、これだけはもうね譲れないというか、もうこのおかげでもう基本的にもうその血液検査でもうほとんど、ノークリア、あノークリアじゃない完全クリアね、要するにどこも引っかからなくなったっていう、まあ、酒をやめたっていうのもあるんだけども、酒をやめてなおかつその食べこの食べ方をやったら中性脂肪だとかね、コレステロールだとか、あと何だったっけ、まあ、いろんなものがね引っかかってたような、糖尿か糖尿のもそうだし、そういう引っかかってたものが全部ね標準値になったと、といったところで、納豆味噌汁の薬味をよもぎにした森林浴。